ちょっと見てください。おい、おっさん。ガレソ君が。ガレソ君。今回ありがとうね。なんだっけタグ、ガレソ君ツイッターポチポチ言って、家ではなんだっけでもいいね、そういう人生も。来いよ。もっと来いよ。まあこん